組めばよかったんだ。なぜくだらなかった。おじごの手で殺されたくない。後には危険。ドクトはな、おじごの教えに背いたか。こうするほかないのだ。なぜくだらなかった。おじごの手で殺されたくない。なぜ後には危険。地獄の教えに背いたか。こうするほかないのだ。なぜ寝返った。こんな最後かよ。なぜくだらなかった。おじごの手で殺されたくない。その後には危険。ドクトはな、おじごの教えに背いたか。こうするほかないのだ。なぜくだらなかった。おじごの手で殺されたくない。後には危険。ドクトはな、おじごの教えに背いたか。こうするほかないのだ。
ぜくだらなかった。おじごの手で殺されたくない。お前が悪いんだぞ。なぜくだらなかった。おじごの手で殺されたくない。さすが後には引けん。地獄の教えに背いたか。こうするほかないのだ。なんて言うことを聞かなかった。くだらなかった。おじごの手で殺されたくない。こんな最後かよ。なぜくだらなかった。おじごの手で殺されたくない。さすが後には引けん。ドクとはな、おじごの教えに背いたか。こうするほかないのだ。なぜ寝返った純、頼む。さらばだ、竜像。そうか。城は取り返しました。藩は神谷方へ。すぐに立てば。足に背いたな。民を守るために下まで。これが誉れある戦いと言えるか。
おかげで勝てたろ。民を恐れさせ世を乱してか。これは戦です。それでは蒙古と同じではないか。誉れはどこにある。誉れでは民を守れぬのです。鎌倉に咎められることになる。だがまことお前の咎か。すべてはあの下人めの企てであろう。おじうえ、九郎殿の名を捨て、この諸行の咎はあの女に負わせよ。皆に伝えよ。お前の名は志村仁、将軍様の御家人である。わしの息子だと。お断りいたす。俺はクロートだ。では裁きを受けてもらう。何用で参った。志村様から酒を届けるよう頼まれましてね。皆さんへのご褒美だとか。捕虜の子、